はい、こんにちは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット、はい、スターホースポケットをやっていきたいと思います。今ですね、音速の貴公子サイレンス鈴鹿の、ガチャをやってます。イベントを やってるみたいですね。さて、ログインボーナスと、まずは農園行きますか。農園で収穫できます。確実にあの拾っておくと、餌もやっておく必要ありますね。プレゼントが届いています。バナナとジュースをあげましょう。そしてプレゼントですね。増えていきます。かなりあの馬風石もこれ999が限度なんですけど、限界近づいてきました。そこでですね、サイレンス鈴鹿祭ガチャを引いてみたいと思います。これがですね、10回で、15の馬風石が減りますけど、まずは1回引くで、1しか減りませんので、これを引いてみたいと思います。さて、どんなのが出てくるかな。モノポライザー来ましたね。パートナース東京線、ひとまずは。そしてですね、これで2位になったので、今度は10回引きましょう。さあ、いいの来いよ。おお、弟ラスカル鈴鹿ですね。またラスカル。ラスカルで、好きですね。新井さん。ランホザドリーム。お、なんだろう。お、サニーブライアンだ。おー、大西大喜びの、ダビジョッキーになったサニーブライアンですね。お、イーシンキャメロン。ハーディー、なんでしょう。オフサイドトラップか。どうしよう。あー、なかったですね。いやー、そうですね。まだ960あるんで、もう一回やってみますか。おっと、もう一回やると25に増えちゃう。ラスカル鈴鹿ばっかりですね。これって確かラスカル鈴鹿同士を掛け合わせることができたんじゃないかな。意味があるのかわからないけど、速攻 100% っていうのが出てますね。速攻データ合成で、当然ラスカル鈴鹿を、どうも速攻100の写真ですね。速攻100と覚醒のラスカル鈴鹿があるのか。まあいいでしょう。とりあえずラスカル鈴鹿を合成しましょう。ラスカル鈴鹿を2つやってみましょう。そうすると、おお、覚醒しましたね。の能力値アップです。あとはそう、天皇賞秋の勝ち馬ですね。
オフサイドトラップがいましたので、オフサイドトラップもいますけど、ここはダビーバサニーブライアン。これをですね、この新しく見つけた素材で、やってみますかね。こんな感じで、たいと思います。クエストを達成しました。何のイベントなんでしょうね。2月8日から19日までの電動馬を使用するイベントです。専用のレースに出すって言ってますね。なるほど。何か用ですか。成長させましょう。一周年記念ケーキです。ところで元気ですね。適正な馬体重です。ご存知ですか。期待が持てます。いい仕上がりです。ステップ追試を進めていきます。クエストを達成しました。ご存知ですか。先行で、会話で、ところで、いつ出走できるか見てみましょう。ちょっと高橋さん距離長いですからね。七夕賞あたりがいいかもしれないですね。武器を武器豊か乗ってくれますね。気合十分ですね。まあ少々確率を上げていきましょう。いい感じですね。レースなのですけど、今週はエースがあります。これが適正な馬体重で496がベストだったのですので、何か用ですか。あ、でもベスト体重じゃないんだ。馬体が増えてる可能性高いですね。さあレースです。人気です。1.7 倍の一番人気。ただいまより投票受付を開始します。ここは簡単に通過して、より上の方へ行きたいですね。さあ、レースです。
キノサンロイヤル、当選ダンディ、ダマレーダースあたりが知ってますね。さあ、11頭のゲートインが完了しました。雨が降ってます。体制完了。福島競馬場七夕賞11頭スタートはなかなかスタートを切りました。まずまずのスタートといったところであります。先行争いであります。ダイワレイダースが行く構え、それからシャーディーナイス、そして外からは11番ラバリーデニオ、それから7番パタノフラメンコ、外を通ってオースミステイヤー、そして内からは3番セフティーエンペラ、ちょっと離されまして9番グラスボンバー。11頭第1コーナー右にカーブを取ります。そのうちダイワレイダース、さあいよいよ第4コーナーから直線に入ってまいります。左右両翼を確かめてパタノフラメンコ先頭に並ぼうという構え。さあこの辺りでパタノフラメンコが先頭に躍り出た。セフティーエンペラが回した。パタノフラメンコが2番手外をついて、キノサンロイヤルが来ている。1着3番セフティーエンペラ、1番人気のパタノフラメンコが2着。あ、セフティーエンペラか。次に備えましょう。どう、この馬があんまり良くないのかな。2着。さあ次でもうまたレースを終えた馬が戻ってきました。今490キロ、そうですね、500キロぐらいにしないといけないのかもしれないです。放牧です。というわけで、ちょっと放牧、農園で収穫できます。放牧後まで、戻ってくる前スキップしたいと思います。はい、ということでですね、5周休ませまして500キロまで、増やしました。これで、ね、また入厩させまして、次のレースに出したいと思います。今ですね、498なのですが、この状態に出して馬体重がどうなるかですね。あ、498、これがベスト体重みたいですね。さて、どれに出そうかな。いい金馬もいいけど、まあこれですね。慶応杯オータムハンデ、まあ、はい、マイル戦へ。元気ですね。いい感じですね。ご存知ですか？見違えるようですね。いい感じですね。何か用ですか？さて、レースです。今週はレースがあります。素晴らしいです。いい感じですね。さあ、これでベスト体重じゃんじゃないでしょうか。今日はオータムハンデに行ってみましょう。前余裕の一番人気です。1つ重賞を取ってるんですけど、その時は牝馬限定戦だったので、やはり今回は、ボアとの混合戦で、取っておきたいですね。で、ちなみに、1つだけ西尾下に、取られてる以外は全部20までです。2番人気がアイルラバーゲイン、3番人気がコスモサンビーム、4番人気がマイネルモルゲン、西尾下が5番人気ですね。さて、戦法的にはどうかっていうと、前に行く馬がそんなにいない感じはありますね。
マイエルモーゲンとミゴタウンが逃げそうです。展開的にもチャンスあるんじゃないでしょうか。名物のハンデ戦、軽量馬が波乱を呼ぶか、ハンデ頭が力を示すか注目です。馬場は多いんでしょうかね。京成杯オータムハンデキャップ12頭スタートを切りました。いいスタートを切りました。まずまずのスタートといったところであります。果たして先頭に行くのは、先手を取ったのはミッドタウン6番コスモサンビーム、まもなく第2コーナーに差し掛かります。カタノフラメンコはこの辺り1番マイネンモルゲン、もう1頭シャイニンルビー、そしてその後ろからキネティクス、内を通ってアイルラバゲイン、そしてその外に4番西野シタン、トーカルポイント7番マイネルソロモン、それからウィンラピウス、そしてもう1頭マイネルハーティー、流れるようにレースが展開されています。第4コーナーから直線に入ってまいります。パトロフラメンコは3番手といったあたり、先頭つぶらとミッドタウン、間から11番パトロフラメンコ、コスモサンビームが交わした。パトロフラメンコが2番手、外から1頭マイネルソロモン、内が飛んでいる。パトロフラメンコ、マイネルソロモン1着、パトロフラメンコアイフラバゲイン、この2着は際どいが、勝ったのはマイネルソロモンだ。交際点3着ですね。残念ですね。元気ないですね。元気ないのか。ちょっと放牧明けから3週目だったので、レースを終えた馬が戻ってきました。その辺の調整不足はたたったのかもしれません。そうですね、落ち着いて放牧させるのが良かったのかなと思いますね。ひとまず放牧させて、4週様子を見ましょう。再びスキップ、はい、戻る。これで戻ってまいりました。これで入球させます。まずまずでしょうか。勝負根性は S ですね。馬券ですか。勝ちそうな馬をあえてじっくり体が持てます。調子を上げておきたいですね。いい感じですね。運活力こっちがまだ分かってないんですよね。もっとどんどん調子が落ちてるぞ。適当な馬体重です。500キロの方がベストなのかな。ご存知ですか。ちなみにこのレースはエリザベスか、マイルの方がいいんですけどね。まずまずでしょうか。いい感じですね。さすがにまだマイルチャンピオンシップ出すのはご存知ですか。そうではあるんですけど。元気ですね。まずまずでしょうか。そうですね、キャピタルステークス、ターコイズあたりがありそうですね。藤田俊治、何か用ですか。これまだ馬体が余裕あるんだ。馬体が増えればって書いてるんで。なるほど。これターコイズで変えましょう。ただなぁ、そういえば、普段限定走るのあれですね。そこではありますね。ただ、こちらの左下には旧車レベルっていうのも上げていかないといけません。そう考えると、この馬そんなに強くない感じがあるんで、確実に経験値を上げて旧車レベル
を重視していってもいいかもしれないですね。気合十分ですね。いい感じですね。ところで、期待が持てます。いい感じですね。何か用ですか？200キロぐらいでしょうかね、ベストは。ご存知ですか？気合十分ですね。いい感じですね。で、今週はレースがあります。期待が持てます。何か用ですか？502キロはベスト体重ですね。というわけで、レースに出したいと思います。残り76周なのであんまり残ってないんですけど、焦らずに。一番人気です。 1.5 倍の一番人気ですね。ただいまより投票受付を開始します。印は全部20丸グリグリです。で、それからですね、2番人気が、あまり数値ついてないんですけど、ヤマニアラバスタ。ウィングレッドが3番人気ですね。で、印、丸が2つついてるコソノアビアスが、それほど伸びずに7番人気。ちょっとコソノアビアスの、副賞でも買っておきましょうかね。ちょっと間違えた。フェリシア？これですね。というわけで、アカウント果たしてランダムに変動していくのかというのは興味深いところではありますけど、各馬のゲートインスムーズ。さあ準備が整いました。さあもう何としても勝ちたいですね。スタートを切りました。12頭ちょっと出遅れたんでしょうか。7番フェリシア、ダッシュがつきません。さあ何が行くのか。5番ウィングレットが先頭に立ちました。10番ペニにホイッスル、外から行こうというところ。ゲナイト12頭第2コーナー右にカーブを取ります。内を通って1番カタロフラベンコ、9番メジロトンキニーズ、そして内からは3番マイネヌーベル。ちょっと中山競馬場、カタロフラベンコは2番手このまま抜き出すか。先頭5頭とペニにホイッスル、外から懸命にカタロフラベンコ、カタロフラベンコかわすかかわすか。1番内ペニーホイッスルが粘っている、捕らえた、かわした。パタノフラメンコ、シャイニンルビー懸命に追った。並ぶか並ぶか、シャイニンルビー1着、4番シャイニンルビー、1番人気のパタノフラメンコが2着。もう悔しいですね。なんていうかキレが甘いというか。次に備えましょう。一本抜きだとダメなのかな。レースを終えた馬が戻ってきました。まあ、勝つまではやりたいですね。ちょっと悔しすぎる。何か用ですか？また放牧させます。というわけで、またですね、4種ぐらい、放牧させまして、戻したいと思います。はい、4種休ませました。今度は504キロまでなりました。これでですね、戻してまた調教させてですね、したいと思います。いい感じですね。よろしそうですね。ご存知ですか？
ア体重です。嬉しそうですね。いい仕上がりです。まずまずですでしょうか。促進をやってみましょうか。成長促進ですね。さて、このレースなんですけど、今504キロですね。京都牝馬特別切符がありますね。ただ中山記念もいいかもしれない。出してみますかね。なるほど。後藤弘樹を乗せてみましょう。これでベスト体重は何か用ですか。ベスト体重は変わってないですね。502キロ。気合十分ですね。嬉しそうですね。何か用ですか。そうですね、502キロはベスト体重ですね。ちょっとこれ馬体が減りすぎてます。レースを変えましょう。ここから調整させていきたいですね。ちょっと一気に調子が落ちている。ご存知ですか。適正な馬体重です。いい感じですね。調子が上がりませんね。やばいですね。今週はエースがあります。ちょっとこの登録を取り消したいかな。阪神金徳か。横乗り乗せて。期待が持てます。まずまずでしょうか。ちょっと勝負でしたい。かりましたね。いい感じですね。これで1200も走れるようになったっていうのもいいかもしれないです。さあ、これであと何周でしょうか。2周ですね。まずまずでしょうか。いい感じですね。ベスト体重は502のまま。期待が持てます。適正な馬体重です。これはつけないといけません。さあ、レースです。今週はレースがあります。2キロっぽいですね。まあベストがあれば一番いいんですけど、なかなかそうはいかないのかな。余裕の一番人気です。一番人気は取りましたね。ただいまより投票受付を開始します。相手がですね、ラインクラフト、ミラミサイヤ、スナップスズラム
もついてますね。スノートスズラン買ってみますか。300枚出てきました。大一番へ向けて弾みをつけたい牝馬たちが集います。阪神牝馬ステークス12頭スタートを切りました。3番湘南パンタル、スタートのタイミングが合わなかった。これは追い込みの馬ですから大したことはないと思います。さあ何が行くのか。先手を取ったのは下段と12番アズマサンダース、外から行こうというところ。内を通って11番エアリングハート、7番ラインクラフト、カタノフラメンコ、緑の帽子が馬込みで揺れています。そして6番手に加熱天秤であります。それからシーズ東証ライラプスがその後ろ、それからスナークスーラン、そしてそのうちに1番エアメサイア、ちょっと離れて4番チアフルスマイルであります。湘南パンタル、デアリングハートがレースを引っ張るようになりました。さあ最終コーナーを回ってぐーんと広がった旗のフラメンコは5番手といったあたり、先頭レブーロとデアリングハート頑張る頑張る。デアリングハートラインクラフト先頭に立った。先頭意地を見せるか。ラインクラフト、ラインクラフトが受け出した。内から1頭旗のフラメンコ、旗のフラメンコ懸命に追った。これは阪神レースになりました。3番手にジャックスマイル、内旗のフラメンコ、外ラインクラフト、どっちだどっちだ。ちょっと負けたような惜しかったような気がします。ラインクラフトですね、押し切りましたね。わずかに見回しがありますね。次に備えましょう。1着7番、2着8番、3着4番以上のように確定しました。なかなかことができなかったんですけど、これはなんとあのいい勝負になってきてるんで、そこら辺はあの次に期待してやりたいですね。すいません。というわけで、レースを終えた馬が戻ってきました。走らせてみ寄せてみましたが、次回行きたいと思います。この後ですね、プレイリストを流します。こちら、の動画とか、動画リストアクセスしていただくと非常に嬉しいです。またですね、チャンネル登録、総合チャンネル登録などをご存知ですか、受け付けておりますので、メッセージとか動画にコメントしていただくなりして、書いていただければ、はい、嬉しいです。その時登録しましたとか、総合登録の依頼をしていただければ非常に嬉しいなと思います。頑張って、増やしたいですね。はい、というわけで、今回はこれまで。次は重賞勝ってですね、実あたりも、取りたいなとは思っております。はい、頑張りたいですね。はい、ではまた次回、よろしくお願いします。ゲーム動画で行こうでした。